日頃なかなか見ることのできない商品が並びます。徳山商工高等学校と熊毛北高等学校の生徒がイオンタウン周南で自らが発案した商品を販売しました。これは周南地域地場産業振興センターの監修で行われているもので、生徒の販売実習、創造力、企画力、コミュニケーション能力の向上を図り、地域貢献につなげようと2012年から行われています。この日は地元企業と高校生のコラボによる開発商品など17種類の商品が販売されました。熊毛北高等学校は1年生から3年生8人が協力して光市産のレモンを使用したレモンショートブレッドや新発売のクマッキークッキーなど9品およそ200個を販売しました。徳山商工高等学校は販売を初めて経験する1年生から販売実績のある2、3年生30人が参加し、人気のカメロンパンや可愛らしい2個、プンカロンなど8品およそ500個を販売しました。小さい子も年配の方もどんな年代の方でも来ていただいているので嬉しいです。私は部活は引退するんですけど、大人になってもお客さんに丁寧に対応することなどが大事だと思うので、そういうことを将来生かしていきたいです。この他にも高校生によるペットボトルボーリングやヨーヨー釣りなどの出店も行われ、多くの買い物客でにぎわいました。実際に自身が開発に携わった商品を販売することで、お客様とのコミュニケーションや販売を行う上で大切なことが学べる貴重な機会になったのではないでしょうか。